今日の飛行場。今日は北東からの風で7メートルくらいかな。暴露機が飛行します。離陸します。着陸します。アテナが飛行します。離陸します。うん。今日は走らせた方がいいよ。お金だけ払うんでしょ。お金払われた。刺したところね、着陸します。ナイスランディング。離陸します。ただより分かんない。じわーって言ってるの。うん？ただ入ったってこと。ここまで持ってくれば、なんて浮くからさ。着陸します。高いな、大丈夫。ナイスランディング。大丈夫？一応ブレーキつけたの。大丈夫だね。大丈夫だ。ファンタジスタが飛行します。離陸します。
着陸します。納得のいく着陸じゃないんだ。着陸します。スーパーファンタジスタが飛行します。離陸します。着陸します。離陸します。ちょっとね。ああ、ほんと。着陸します。ナイス。いい、上手さ。焦ってるやん。着陸します。ちょっとやっちまった。ファッションが着陸します。
ご視聴していただきありがとうございました。チャンネル登録もお願いいたします。終わり。